レディオザービストリップ。はい、こんにちは。こんばんは。おはようございます。おはようございます。はい、というわけで、今回74回目ですね。まあ、結構な数やってるね。ねえ。どの回に何の話したかなんか絶対誰も覚えてないですよね。それは覚えてねえな。ただ、今回は、昨日がちょうどね、七夕で、はいはいはい、七夕スペシャルということで、たくさんの皆さんにお祝いしていただきました。うん、ありがとうございます、はい。ありがとうございます。ねえ、七夕らしいことと言いつつも、うん、まあ、いつも通り、ただ遊んでただけのような気もしますが。そうですね。まあ、まあ、ちょっといつもより長くやったなっていうぐらいかなと。楽しんでもらえたっぽいから、うん、はい、そんな中フォトトリップ来てますんで読ませていただきます。はい、はいはい、ラジオネームあゆみさん、ありがとうや。はい、ありがとうございます。はい、ビストリップ欠席記念日おめでとうや。これからもビストリップをずっと応援していきますので末永くよろしくお願いいたします。大好きです。はい、一日でも早くビストリップの皆様に会える日が来ますよう祈ってます。それでは本日のリモザも楽しみにしています。欠席記念日生放送もファイトーやってことで、お写真こちら、まずケーキですね。はいはいはい、可愛いですね。うん、クオリティが高い。そうだね。あ、まあ、普段から作ってそうな感じの人じゃない、うん、これ。これ、あのキャラクターになってるんですね、ちゃんと。うん。すごいな。これ多分同じチョコペン使ってると思うんですけど、難しいんですよね。ほんと、綺麗に文字書くのが。いや、でも、あなた結構頑張ってたね、ほんとに。丁寧にやろうとはしてた。なんかもうちょっとひどいのが出来上がるかなって多分メンバーみんな思ってて、あ、そう、それも込みで、それだったらそれで面白いしみたいな感じだと思うんだけど、うん、思った以上に普通にいいケーキができちゃってたからメンバーが何を突っ込めずに、ちょっと真面目に作っちゃいましたね。そうですね、うん、はい、はい、続いて、うん、こちら七夕ゼリーですね、噂の。やっぱ普通のものなんですね、これ。可愛いですね。みんな知ってるものなんですね。僕たちが無知なだけでしたね。うん、青いのは何だろう。うん、ソーダゼリーみたいな感じ。ソーダゼリーかな。まあそうですね。続いて、あいつの短冊持ってるバージョンです。はい。著作権フリーにしてると、このままどっかで使われちゃうんじゃないですか。こういうキャラクターの権利とかどうなんですかね。別に著作権フリーにはしてないんです。してない。はい。勝手にその、みんなで楽しんで作ってもらえる分には全然構わないので。まあそうです。ファンの子が作ってくれる分には全然いいんですけど、うん、その間にか商売とかが始まっちゃってると、まずいですよって感じですね。まあそうなったら、そうなったら多分、あの連絡をうちの事務所からするんじゃないかな。ちょっと困るよって言って、ファン同士で楽しんでいただければなと、うん、はい、ありがとうございます。あれでしょ、ん、メンバーから無茶振りされるかもしれないからって言って、あんた用意してたものあったんでしょ。ああ、そうそうそう。じゃあお写真こちらドンってことで、はい、シャインマスカット用意。まあそうなんです。メンバーがね、なんか作成途中みたいな状態にしておいて、うん、でメンバーが無茶振りするみたいなのをやってもいいかなみたいな話をで元々してたんだよね。はい、だったんですけどね、まあ最後プレート現場で作ってたけど、うん、結構作成できちゃってたのと、そうですね、まあ、メンバーはみんな普通におーすげえって思っちゃったから、あ、そんな話をすることもなく、そう、使われずに終わった。シャインマスカットはじゃあトヨさんが一人食べた。あの、そんなにフルーツ普段食べないんで、でも早く食べないと傷んじゃうってのもあるから、うん、もう食べきれてないんだ、まだ徐々に、うん、多いですよ、一房って。そうだよな、多いです。確かにそれはそうだな。ちなみにスーパーでね、1000円ぐらいでしたね。高いのか安いのかちょっと分かんないですけど。あ、分かんねえな。もっと高いイメージあったんですけどね。うん、フルーツって買わねえもんな、なかったな、うん、いや、もうフルーツ高いっすよ。ブルーベリーとかだって500円したし。あ、そうなんだ。うん、まあ桃も400円ぐらい。フルーツ買わねえな。買わないよね。それこそ友がなんか最近この年になってフルーツがちょっと良、うん、くなってきたみたいなこと言ってましたけど、ね、まだ僕あんまり分かんない。あ、でもキウイはうまかったよ。キウイ、あ、キウイはね、1個100円ぐらいでしょ。そう、安いしビタミン C も豊富ですしね。今年はキウイ推しでいきます。どういうことだよ。続いてフォトトリップがありました、はいはい、機材についての質問ということで、うん、はい、東谷さん、海さん、こんばんは。はい、ビストリップ13周年おめでとうございます。はいはい、少し場違いな質問かもしれませんが、ピンクで囲ってある東谷さんのドラムの機材の名前が知りたいです。ネットで調べてもこの3つが分かりませんでした。東京感染者が増えつつあるので、お体を気をつけてお過ごしください。ラジオネームゆずきさん、ありがとう。お写真これね、はい、これね、左から順番に行こうかな。はいはいはい、このスプラッシュ
シュシンバル、ちっちゃいシンバル、スプラッシュシンバルで、うん、あのミュージシャンなら誰もが知ってるサウンドハウスさんのメーカーのブランドっていうんですかね。サウンドハウスオリジナルのやつ。そう、昔はねゼンっていう名前だったんですけど、今プレイテックっていう名前に変わってですね。ああ、プレイテックのシンバルなんだこれ。そうです。まあ、この時まだゼンで、でさっきねまだ売ってんのがあって見たら、うん、あれ売ってたんですね。ほうん。ね旧ゼンの ZCB シリーズっていうのがありまして、うん、そちらの8インチのスプラッシュですね。いくらだと思いますこれ？もう死ぬほど使ってますけど。いや、シンバルの値段とかさ僕らも分かんないんですよ、いまいち。ああ、でしかもちっちゃいじゃん。5000円ぐらい。残念、1800円ですこちら。安っ。じゃあこれめちゃくちゃ安くて、ちなみに真ん中のこれはパイステの 200T の、うん、10インチなんですけど、はいはいはい、これは店にもよりますけど2万円ぐらいする。おあ、じゃあこの全のシンバルが基本安いんだ。安すぎです、もう安すぎる。で安いからダメなのかと思いきや全然使えるんですよね。あ、でもそのサウンドハウスって楽器やってない人からしたら何のこっちゃだと思うんですけれども、うん、楽器関連音楽周りのいわゆるアマゾンとかみたいなさ、うん、通販サイト、うん、実際の店舗もあるみたいなのが通販サイトなんですけれども、とりあえず何でもかんでも安いんだよね。安いね。独自のルートで直入したりなんなりとかしていて、うん、で自社ブランドもあって、俺もねあのサウンドハウスのもので使ってるやつもたまにあるのよ、うん、はいはいはい。楽器自体じゃなくて、うん、パーツとか、はい、パソコンの時に使ってる足置き台とか、はいはいはい、ああそういうのはね、うん、安いんだよね。安くてちゃんとしっかり使えるから、しっかりしてんだよ。そう、うん、すごいいいよね。で一番右のこれはセイビアンのホーリーチャイナっていうのがあって、うん、この穴が開いてあるチャイナなんですけど、うん、これ確か15インチを楽器屋さんでたまたま見つけて、うんうん、ちょっとちっちゃめのが欲しかったんですけど、うん、たまたま見つけて買ってたんですけど、さっき調べたらもう出てこないんですよね、その15インチ。廃盤になっちゃったのか、もしかしたら中古とかじゃないと買えない可能性があります。公式サイトではなかったですね。はい、このゆずきさんはあれかな、ドラムやってる子なのかな。他のも調べてくれたみたいだからね。うん、だって俺からするとさ、うん、調べ方すら分かんないもん。確かにね、正直、うんうん、音も違うのも分かるんだけど、うん、何がどう違ってどういう名前なのかってのまで全然理解してないからさ、うん、それはこちらも同じくなんでね。でもね、楽器はね値段じゃないとこあるしね。そうだね、うん、まあ、高いものは大概もう値段相応にいい音するんだけど、うん、安いものでもすげえいいものもあるし。そうだね、高いものでも合わない機材だと全然いい音出ないし、うん、あります。あとやっぱね、こう使いこなせるかどうかというか、そのもの自体のね魅力、持ってる力を最大限まで引き出せるかっていう時にね。あ、はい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 、そうだね、うん、自分の進んでる方向とちょっとやっぱ違うベクトルのものとかだとね、噛み合わないとかして、あー分かる分かる、あ高かったのに使えねえみたいな時はね、あるね、すごい。それこそさ、あの俺が使ってるギターとユウが使ってるギター、うん、ギター本体で言っても、はい、あいつがメインで使ってるやつって本体の値段、根本的な値段が高いのよ、うん、あの改造もしてるから、はいはい、なんだけど彼の改造って俺のギターにしたところで俺全く使わない機能だったりするから、うん、多分10万ぐらいかかっちゃう改造をしてるけど、お何の意味もない俺が使ったところで。ああそういうことか、うん、なんだかすっごいギター本体でリードギター用とかいろいろなんか音色音質を変えれる改造を彼はしてるんだけど、はいはい、あの僕基本的にそんな変えないのでソロ弾かないし。そうだね、もっと弾いていいのに。好きじゃないですよね。あんまり。もっと一緒に二人で弾くソロみたいなのあってもいいと思いますよ。よく言ってるよねそれね。うん、うん、まあ今後、今後ね。期待してます。はい、なんかいつも海と喋ると、はいはい、なんだろう、オンになれないんだよね、なんかわかんないけど。どういうこと？あのリモザの時とかだと、うん、オンになってるわけですよ、ステージに上がってるような気分。はいはいはい、なんか海と話してるとプライベートの俺が出すぎちゃって、今普通に普通に電話してるだけみたいな。だけだ、オンにしろよ。はい、録音してんだよ。はい、すいません。じゃあここからオンでいきたいと思います。はい。
はい、海さん、東江さん、こんにちは。はい、こんにちは。はい、リモザ七夕スペシャルお疲れ様でした、はい、そして今月もリモザやってくれてありがとうございます。お二人にお願いがあります、はい、最近いろいろあってなかなか元気が戻ってこないので元気が出る言葉が欲しいです。なのでください。笑い、毎日雨ばかり続きますが体調を崩さないように気をつけてくださいね。ミキさんからありがとうや、これはもう海さんの得意なやつを選ばせていただきました。元気が出る言葉って何？ファイトやとかですよ。ちょっと待って、それは今日も一日ファイトや。どうなんだろう、え、元気出る、それ、まあ、出るんじゃないですか。まあ、東屋さんからはそれでいいと思うんですけれども、いろいろあってのいろいろがどういろいろなのかわからないですけれども、個人的な意見ですけれども、元気が出ないときは無理やり出さなくてもいいんじゃないかなって私は思ってまして、そう、うん、落ち込むのか単純に活力ない気力がないとかなのか、それこそオンとオフでもないけどさ、うん、オフ状態になってるんだったら、今はオフ状態にもうなっちゃったんだったらオフで思っとこう、元気出ないんだったら出さなくてもいいよ。あ、ちょっと今のかっこよかったんでエフェクトかけてそこだけやるんで、ちょっともう一回言ってもらっていいですか。いらないよ。いやこれさ、無理やり元気出してさ、まあね、それはそれでいいことだと思うんだけど、うん、その無理すると絶対最終的になんかあのどっかしらで反応って人間来ると思うのよ。そうね、うん、なので元気がなかなか戻ってこないんだったら、今はちょっと無理しちゃいけない期間だなと思うから、おとなしくしててください。おとなしくしててくださいってもあるんだけど、まあ、無理するなと、うん、の方がいいと思うよ、うん、いつか自然に元気出るから絶対大丈夫だよ。はい、元気出してくださいということで、うん、じゃあ最後は駆け込みでこの収録前に募集して送ってくれた方がいたんで、はいはい、ちょっと私宛てにはなってしまったんですが、はい、とうやくん、こんばんわらび餅、こんばんわらび餅、初めてお便りを送らせていただきます。改めてビストリップの皆さん、13周年おめでとうございます。私ことですが、もうすぐ誕生日を迎えます。おめでとうございます。節目の年になりますが、せめて20代のまま若くいたい気持ちもあり、この年になるとあまり喜べずにいます。とうやくんは30歳を迎えられた時に抵抗などありましたか？もしエピソードなどあればよかったら教えてください。ビストリップを好きになったのが10代後半だと思うと、月日が流れるのは本当に早いですね。これからも変わらず応援しています。大好きです。はいはい、PS、 東屋くんの PUC マスク注文しました、はい、PUC パーカーと合わせても可愛くつけれそうで届くのが楽しみです、はい、3色の中で何色がおすすめとかありますか、ということで、ラジオネームエリさん、ありがとうや。ありがとうございます、はい、ということは30歳になるということですね。だ、今29歳なんで、ということですね。確か先週もね、ともゆうの会でも、この年の確かなんか、いつまでにやっとくべきことはありますか、みたいな話があった。あ、はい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 、あったね。もうね、30を過ぎて何年も経ってるんでね、その時そうだ、ね、何をしてたかはもう覚えてないぐらいですけど、抵抗で唯一あったのが、うん、職業だ、名前だ、年齢だ書くやつあるじゃないですか、うん、頭で。そういう時に、あ、10年間2から始まってたのが3になることになってた、うん、間違えて2を先に書いちゃって、あの2の下のまっすぐなところを無理やりグニュンってこう上げて3にするっていうのは結構やっちゃいましたね。あ、だから、まあ、それは分かるかも。そこで、あ、年取ったんだなみたいなのは。あ、そういうことね。30の時の子さん覚えてないでしょ。俺ははっきり覚えてるよ。あ、本当。なった時、なった瞬間のことも覚えてるし、うん、30になる前日ライブだったのよ、はいはいはい、北海道で、うん、でそのステージ上でいきなり友から、うん、あ、お前今日明日誕生日で、お前今日20代最後のライブだけど30になったら何すんのっていう。あれ、一応年齢非公表みたいな感じしてなかったっけみたいな。あ、本当にうちのバンドのせいで同期の方たちに大変迷惑かけたと思いますよね。本気で俺連絡来たからね、怒られたから、ね、あ、困るとやめてくれみたいな、ね、うん、でそれで俺ステージ上でそれこそひげでも生やそっかなみたいなこと言って、あ、はい、そっからひげ生やしだした。そうかそうか、うん、ありましたね、そんなことが。実際30になってもあんま何も変わんないじゃん。何も変わんないね、うん、あ、だから、まあ、若くいたい気持ちがあるんだったら若くいればいいんじゃないって思うけどね。そうだね、うん、でもね、誕生日はいくつになってもね、お祝いすべき日だと僕は思うので、うんうんうん、ということでおめでとうございます。改めて、ありがとうございます、はい、そして、グッズの話が出てました、はいはい、今回ね、七夕オフィシャルグッズと合わせてメンバーそれぞれのプロデュースグッズも出させてもらってるんですよね。海くん、うん、はこのワイヤレス充電器、ね、ワイヤレス充電器すごい、あ、そんなのがあるんだと思って、あの何、いわゆる Qi っていう企画、 Qi って書いてある。 iPhone も使えるし、 Android でもそれに対応してるやつは使えるしみたいなやつですね。置いて充電するタイプなんですね。そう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 、はいはいはい、はい、やっと理解しました。あの、まだね、ファンの子でも、うん、
全然使い方がわからないんですけれど買いましたっていうのが俺のとこに来たんだけどなぜわからんのだと思って、でもあの画像だけだと確かにわかりづらいなと、うん、前にねなんかフルーツそれこそキウイデザインのやつをねいただいておりまして、ほうほうほう、でも使い方がちょっとわかんなかったですね。あ、どういうこと使い方がわかんない、なんか充電されてるのかされてないのかちょっとわからない、置いたらさ充電されてたら充電されてるマークというかさ、うん、あ、じゃあ充電できてなかったんですかね今のは。とりあえず俺今回作ったのは結構なんか性能が割と良いっぽいんだけど、あ、そう、うん、あの昔のやつとかは置く場所が結構シビアだったりとか、うん、あとはケースが分厚いと充電できないところがあったらしい。ケースのせいかな、じゃあ、うん、今は結構、まあ、いわゆる一般的な厚さのケースだったらつけても充電できるし、うん、置くのもそこそこ雑に置いても充電してくれるらしいです。あ、いいですね。で、あのマスクは洗えるマスク？あ、僕の洗える PUC マスクは本当はね4色でピンク色が、うんうん、そう出せたはずなんですけど、ちょっと在庫がないというか、そうだね、作る素材自体がもう打ち切っちゃったみたいですね、うん、なので白、グレー、黒の3色なんですけど、うん、おすすめか、まあ、白はいわゆる普通のマスクなんで、うん、誰でも抵抗感なくつけられると思うんですけど、グレーとか黒も最近はもうテレビとかでもインタビュー受けてる人とかみんなグレーだったり黒だったりとかいろんな、ね、柄物だったりとか、うんうんうん、まあいるよね、たくさん今はねどういうマスクでもやっぱりみんなが受け入れてくれるというか、うん、だから全然気分を変えてグレーとか黒だと、でも職場とかではどうなんですかね、使えないところダメなところとかもあるかもしれない。どうなんだろう、わかんないけど、うん、でもその最近ほとんど家で出てないからわかんないんだけどさ、うん、今まで見てたイメージとか、その、今もたまに出て、やっぱ、ああいうタイプの、まあ、無地のやつだけど、マスクつけてる方とか見ると、僕は、黒は、うん、未だになんか、違和感っていうか、抵抗あるんですよ。あ、ほんと？黒いマスクって。うん。で、白のああいうタイプのマスクってあんま見たことなくて、うちにグレーすげえ多いなと思って。あ、グレー多いかもね。うん。一番使いやすいし、汚れもそんな目立たないんじゃない？そう、ね、女の子だったら、ファンデーションとか多分ついちゃうでしょ。ああ、確かにね。うん。口紅だとかそういうの、まあ、内側だけどそれは、うん、そういうのも白とか黒とかよりは目立ちにくいんじゃないかなってなんとなく個人的に思いましたね、うん、どの色も TPO に合わせてという感じで、うん、おすすめですよ。まあそうだ、3色買って届いたものをその状況によって使い分けるぐらいが一番いいんじゃないかな。はい、はい、押し売りじゃないですよ、はい、グッズは受注期間がね、はい、16日まで届っております。来週の木曜になるのかな、16ですね、うん、で、はい、支払い期限コンビニ払いとかができるんで、はいはい、支払い期限過ぎちゃうと注文取り消されちゃうんですよ。あら、で今回受注っていう形でやってるので、はい、それで注文もうその16日の23時59分の時点でこう自動で業者に数が連絡いって、はいはいはい、多分翌日からもう作り始めちゃうので、ああそういうことね、うん、なので問い合わせをしようが何をしようが結構厳しくなっちゃうと思うんですよ。はいはいはい、で再販とか二次販売みたいなのもしないつもりなので、おっと、もう忘れずにぜひ今注文してそのちゃんとしっかり、うん、入金を忘れずにしないと手に入らなくなってしまうと。そうですね。今回そのまあうちのグッズもそうだし、あともっともっと私の総集編というか、うん、再編集版みたいなのも出すね、あれも受注のスタンスで作っているので、それも再販は多分しないだろうと、はいはい、思われます。で友のライラと U のベイプに関しては俺そこまではっきりちょっと聞いてなかったんだけど、はい、それが作ってる服に関しても受注期間終わったら原則再生産はしないつもりなので、はいはい、期間中に、ぜひお買い上げいただければなと思ってます。はい、皆様よろしくお願いします。はいはい、というわけで、はい、今回はここまでです。来週どうしよっかね。そうなんだよ、2人ずつの方がいいんだけど、うん、回し方が難しいんだよね。じゃあ1人を決めてその1人が誰か指名するでもないけど、はいはいはい、今回はじゃあ東野と誰かみたいな、このスタンスでいいんじゃない。じゃあルイかな、ルイにしてしてもらえばいいんだ。ルイと誰か、うん、うん、配信までには決まってると思いますので、はい、ルイさんと誰かにお願いしようと思います。はい、お願いします、はい、それでは今週はというか明日ですね、土曜日はリモザが生配信されますので、うんうんうん、そちらもお楽しみにしててください。はい、現場からは以上です。現場からは以上です。はい、以上です。はい、今週はドラムの東野と、はい、ギターの海がお送りしました。はい、お疲れヤンマー。なんだ最後ぬるっとした感じ。